帽子の値段で揉めたとか。あれ、アシアさんなんか顔色悪いよ。すぐ。はい。まあまあ、そうおっしゃりなさんな。お二人とも楽しそうで何よりです。ねえ、アシアさん。まったく。 オリーブオイルでお腹壊すなんて。さて行くわよ。アシアさんはもう大丈夫？僕ない。肩肘張って生きてても仕方ないでしょ。行くわよ。はい。なんとか。彼氏さん表情硬いな。チーズ。どうされたんですか？いや、その千穂ちゃん置いてきちゃって悪かったかなって。空中の密室。 鈴木さん、大丈夫ですか？少し顔が赤いようですが。鈴木さん？いや、大丈夫ですよ。日焼け止め効かなかったかなって。みんなどこに行ったのかしら？では私も戻りますので、今日はお世話になりました。 はい。なんで呼び止めた？私。これ私の番号。何かあった時に。お安い御用です。なるほど。またご助力を願うことがあるやもしれません。では。お写真いかがですか？